昔の、カラインという洞窟から、できた昔の人たちはこんな感じでした。矢尻か。この辺から、時代は、青銅時代、銅時代、旧石器時代ぐらいです。この時代の人たち、食べ物とか飲み物を入れるのため陶器をいろいろ作りました。ここでいろいろがあります。ここである小さいの銅像はキベレと呼ばれるで、アナトリア半島のある一番古い女神です。皆様、ここでアンタリアのあたりでエルマルというところが発掘する時出てきたお墓があります。墓地はこんな感じでして、人たち死んだから体は大きいでできて、木の壺の中に入れて、写真で見えるようにこんな感じ墓地作りました。この骨もそのままです。うわ、エルマルのお墓のデザインもこんな感じ、陶器でした。これは今、ロコロ、これは今よ、今、ね、これはだけど昔と変わらないね、何千年前も。今も紀元前9世紀、7世紀、5世紀くらい紀元前のもので、ここで陶器でもっと上手になりまして、いろいろ色をかけています。上で、ギリシャの神話の神様とか女神たちの絵があります。時々
形ね、陶器のカップもあります。ここであるみたい。全部の祭りがあるとき使うように、飲み物入れるカップです。普通の時、普通の簡単なカップ使いましたけれども、祭りがあるとき動物の形、人たちの形で綺麗なものをよく使いましたです。紀元前7世紀、今から2900年ぐらい前です。この絵がある陶器の上で、いつも、ギリシャの神話である神様とか女神たちの絵が見えます。紀元前1世紀からでした。ビザンチン時代は東ローマ帝国時代です。東ローマ帝国、ビザンチン帝国と呼ばれる。皆様、このカップはちょっと秘密言います。子供たちの使うように。あ、おまるい。そう。これ、面白いね。ローマ時代のもの。ちっちゃいけれども、これです。これはビザンチン時代。何と思いますか？トイレの。トイレ。いい、これは台所のもの。台所。穴なかった、真ん中に穴なかった。そう。水差し。ペーストするとき、例えば果物のペーストとか、ジュースするとき、これして、水を流すと。そう。そう穴が開いちゃったのか。例えば小麦粉から小麦作るときも簡単に流るでしょ。ここからこれして。テスト状態のものかな。昔のミキサーみたいな。昔のミキサーと思っていいですね。これは油入れる。油入れる。油使うとき使いやすいのね。そう。油入れる。このカップはアンフォーラと呼ばれています。アンフォーラと呼ばれるね。よくオリーブの油、水とか、小さい時パーフューム、香水とか、お酒入れるカップです。アンタリアの30キロぐらい北であるカラインの洞窟から発掘する時出てきたいろいろものであります。あれはわからない。何が使ったか分からない。昔の、台所からテーブル、ガラスのカップはよく昔ローマ時代で薬入れるとか、パーフュームの香水入れるのためと、もう一つは、お墓のプレゼントみたいに涙入れる。人たち死んだから、人たちの涙をこんな感じカップに入れて墓の中に一緒に入れていました。いろいろ目的のため。ギリシャの、ここは、ハマームのところからの写真があります。いい写真ですね。そうね。多分町のちょっと偉い人たち一人でした。これで、ね、男の人の頭と書いています。皆様、彼はハドリアヌスと呼ばれるローマ時代の皇帝です。ローマ時代でハドリアヌスさん、ドミティアヌスさんとトラヤヌスさんとアウグストスさんという4人の皇帝のため、神様みたい大きな神殿とか立派な建物を作りました。ほとんど普通の人でした。皇帝だけでしたけれども、ここでハドリアヌスさんが書いています。ハドリアヌスはユニフォーム着るときの絵が見える。このユニフォームは、すみませんローマ時代の兵隊さんのユニフォーム。みんなズボンじゃなくてスカートと言っていました。一番美女の神様、女神です。アフロディテさんはよく
裸の形で見える。近くで隣でキューピッド、エロスさんの銅像とか、一生の時裸の女性がいる時、よくアフロディテさんです。アフロディテで、イタリアでギリシャでも博物館である銅像たちはいつも同じ感じ。名前で変わりは、イタリアでラテン語の名前、ギリシャでギリシャ語の名前です。アフロディテさんだけ裸でした。他の人たちでいつも洋服。彼女はヒジェイヤさんという薬屋さんとかお医者さんの神様、アスクレピオスさんの、娘です。彼女は今、日本語で何でした、お医者さんのアシスタントみたい、女性、英語の韓国さんの女神でした。ご覧ください、ここで蛇があります。蛇、今薬屋さんのセンボールでしょ。蛇はアスクレピオスさんとヒジェヤさんのセンボールでした。どうして蛇と聞けば、もし例えば蛇の半分でカットするとき、すぐ自分の回復するでしょ。自分の回復する一つ動物だけ蛇でしたので、薬屋さんとかお医者さんのセンボールです。彼はアポルロンさんです。アポルロンさんはゼウスさんの息子で、アーテミスさんの兄弟です。アポルロンさん、よく若い、男の形で、まだヒゲもない、すごい可愛い顔で見える。よくこんな感じ裸で見える。兵隊さんのもの持っている、ミネルバ、そう、ミネルバのものでございます。ミネルバさんはギリシャ語でアテナさん。家の下から持ってきました。ローマ時代で家の飾りのため、下でこんな感じモザイクがありました。モザイクでもいつもギリシャの神話のいろいろ話とか物語の絵とか神様たちの絵がありました。亀の飾りのためフレスコというアートで作りました。フレスコにカパドキアに行くとき、洞窟の教会でいろいろ見る感じがあります。こんな感じでした。イエス・クリストスと書いてるんです。これパウロです。これパウロ、劇場である壁みたい大きな壁、あちらでもありました。こんな感じ、銅像がありました。上にご覧ください。上でギリシャの神話で、ある一番有名の戦争、ギガントマフィアという戦争の物語の絵があります。あの人たち、半分普通の人、下のものはドラゴンみたい、動物の人たち、ギガと呼ばれる人たちです。ギリシャ神話の神様たちと、このギガンたちの間の大きな戦争があったんです。ここでこの戦争の物語があり、この彼女にご覧ください。彼女はアーテミスさんです。この戦争は出てきます。じゃあそこから人魚が生まれたのかな。何、そこから半分動物は人魚が生まれたのかな。そうです。アレクサンデル大王、アレクサンデル大王さんは紀元前330年でアナトリアに行きましたです。今のトルコに行きました。トルコからヨーロッパ のマカデミアに行きましたので、アレクサンデル大王の絵とか、行ったところ作った建物とか、ヨーロッパと今のトルコの博物館があります。ちょっとお金がある人たち、こんな感じプライベートお墓作りましたです。2つ分があります。太の分すごい重い、簡単に開けれない、ゲイでも明日行くヒエラポリスでも私たちこんな感じですごい簡単な綺麗じゃないお墓がたくさんあります。
昔からお墓の中にいろいろ高いものを手作業で入れるので、泥棒たち簡単にこの外に開けれないので、あちこちで穴作りました。穴から中のものにとってのね、きれいの、お墓少ない地獄であるみたいに特殊服まで展開したんです。宝石がある部屋、服である部屋は洋服とか、今まで見たものの中で一番新しい部屋です。イヤリングとかこのブレスレットとか、ネックレスから、ネンザ、指輪なんて本当にもう今、ね、ピアスだってね、本当に近くである今夜のあたりの絨毯、あれは300年ぐらい前、これも300年、これはお祈りの絨毯、ラディキ、これはクラ、イズミルのあたりの絨毯、300年ぐらい前です。あれはアワノス、カパドキアで私たち昼ご飯食べるとき、このアワノスの町に行きます。アワノスの絨毯、これは150年ぐらい前の絨毯。全部の柄とか色のコンビ、いろいろ変わります。昔の人たち、今みたい、気持ちがはっきり言わなかったので、恥ずかしい人たち、気持ちに、見せるように、特別の柄、特別のデザイン作ります。これであるものは絨毯じゃない。これはキリームと呼ばれる、作ることも違う、絨毯みたいな長持ちになれないのものです。染料だそうです。サウナのようなトルコグロとは言いましても、サウナのような形なんですけれども、それですとか、あとはプール、元気な方はプールですとかね、あとフィットネスですね、あります。でマッサージもあるんですけど、ちょっとこちら、有料でそれぞれお値段がね、決まってきてしまいます。ホテルに到着してから最終的にもう一度確認してご案内いたしますので、よろしければ私のところに来ていただければご案内いたします。モスクのミナレットという塔から、お坊さんの今お祈りの時間、モスクに来てください、お祈りしてくださいという。皆様、この辺りでアンタリアの旧市街、昔から駅からの家たちがあります。よく修復できて、今、レストランとか、バールとかお土産さんになりました。昔こんな全部家はこんな感じ、ちっちゃいで可愛いです。
番前のミナレットのある塔は13世紀、今から800年ぐらい前の、モスクの塔、セルチュク帝国時代からの。お城のミナレットがある建物は他の普通の新しい作った。私たちもしよろしければ少しだけ下までちょっと歩いて旧市街に見ましょう。後でここに戻ってきます。陶器でできていました。出てこないと分かんないね、トルコ石のあるところはね。アラサアロ時々偽物も売っているので、ね、私の全然勧めする店ないです。ごめんなさい、私は全然知らないので、ね、アンタリアはスケジュールでいつも入ってないので、私たちいつも来ることできないです。トルコ人レプリカのことですごい上手ので、ルイ・ヴィトンのカバンとかプラダのカバンとかいろいろあります。中国人みたいレプリカの仕事ですごい上手です。皆さんは2000年中面白いけれども、建物の形にもご覧ください。昔、ボールスタイルにはもっとパスするよ、アスタイルのアスタイル。道狭いけれども、左右の、あと、すいません。左右の窓の高さはちょっと違うでした。例えば右の人たちね、左の人たちね。家の中に見れないようにいろいろ作ったです。全部で修復できたけれども、昔はこんな感じでした。あ、見えるね。かわいい、ところで綺麗写真撮れると思う。